時刻は午後9時を回りました。金曜日の夜のウイスキーラジオドラム FM のお時間です。お相手はナビゲーターのシーカーでお送りします。この番組ではウイスキーがもっと好きになる情報をお届けしていきます。ぜひお酒を飲みながらどうぞ最後までお付き合いください。先日ですね、ウイスキー YouTuber でおなじみクレイジーバーテンダーケンさんのお店に伺いまして、いろいろと美味しいウイスキーを頂戴してきました。その際にですね、お店の再開のお祝いに精一杯の気持ちを込めましてウイスキーをお送りさせていただきました。喜んでいただけたようでよかったです。バーをはじめですね、お酒を提供されている飲食店の皆さんは本当に大変な思いで今営業されてらっしゃると思うんですけども、私としてはぜひ頑張っていただきたいなと考えてるんですね。珍しくてなかなかいただくことのできないウイスキーとの出会い、そしてマスターとのウイスキー談義やオーセンティックなカウンターでゆっくりとグラスを傾ける時間、どれも家飲みだけでは味わうことができません。家で飲むのも楽しいですが、バーでいただくのも楽しいものです。一日も早く通常営業で飲める日が来ることを祈りたいと思います。それでは海外ニュースを一つご紹介したいと思います。ボトルのラベルに描かれたドクロがトレードマークのスモークヘッド社から新商品の発表です。スモークヘッドアイラシングルモルトスコッチウイスキーは最新作ツイステッドスタウトを発表しました。この限定品はスタウトダルで一部仕上げられています。同社ではこのウイスキーをこれまでよりも滑らかでシルキーでありながらスモークヘッドらしいピートのパンチが効いていると表現しています。クリーミーでモルティーなスタウトのフレーバーにタフィー、ローストしたナッツ、ビスケットなどの香りが加わっているそうです。今回の発表についてスモークヘッドブランドディレクターのイアン・ウィアーは、当社のユニークで破壊的なスモークヘッドの考え方は長年にわたり通常の伝統や儀式に従わない挑戦的なウイスキーを生み出してきました。ツイストスタウトはボトルの中の味、香り、風味の組み合わせと同様に標準的なシングルモルトとはかけ離れていますとコメントしています。アルコール度数 43% のツイステッドスタウトはスモークヘッド公式サイトから購入することができます。概要欄にリンクを貼っておきますので、ご興味のある方はぜひご覧ください。第3回でお送りしましたオンラインスコッチウイスキーアワードですけども、一般投票の締め切りが24日の日曜日までと迫ってきています。オンラインスコッチウイスキーアワードは海外の著名なウイスキー系 YouTuber 20名以上が8つの部門で共同ノミネートをしていまして、最終選考を現在一般投票にかけています。ちなみにこのアワードの目玉の一つであるベストシングルモルトスコッチウイスキー2021のノミネートは次のようになっています。ファーストフィルバーボンダルで、熟成させた原酒をメインに、シェリーホグズヘッドで、熟成させた原酒をバランスよくバッティングしたアラン10年、マスターブレンダージョン・ピータンソン氏自らが熟成庫から選び抜いた原酒を強く焦がした樽で香熟、カスクストレングスでその深い味わいを生かしたグレンスコシア・ビクトリアーナ、福育とした香りとたくましく厚みのあるボディが楽しめる
バッチリリースのカスクストレングスボトリング、グレンアラヒー10年カスクストレングス。2021年4月にリリースされた日本未入荷商品オロロソシェリーダルで12ヶ月以上追熟されたラフロイグ10年シェリーオークフィニッシュ。ヘビーピーテッド麦芽を使用し2回蒸留で作られるシングルキャンベルタウンモルトロングロー18年。アメリカンオークのリフィルダルとヨーロピアンオークのリフィルダルで熟成させた原酒を使用し、かつては世界一と称されたシングルモルトタリスカー18年。以上6作品がノミネートされています。どれもファンの多いボトルではないでしょうか。この他にも蒸留所やボトラーズの部門など様々あります。もしご興味がありましたら動画の概要欄にリンクを貼っておきますので、一票投じられてみてはいかがでしょうか。ドラム FM では皆さんからのウイスキーにまつわるお便りを募集しています。いただいたコメントの中から番組内で紹介していきますので、動画の概要欄にある Twitter リンクから DM でお送りください。それでは今日のゲストなんですけども、この番組ではゲストと称しまして私が購入したウイスキーを皆さんにご紹介したいと思います。本日はアイランズから今月日本新発売となったボトル、アイロブラッセ蒸留所のヘブリディアンシングルモルト R01 になります。アイロブラッセ蒸留所の創業は2017年になります。スコットランド西海岸にあるヘブリディーズ諸島の一つ、スカイ島の東隣にあるラッセー島に歴史上初めて設立された政府公認の蒸留所になります。ラッセー島は、島の大きさがニューヨークのマンハッタン島と同じぐらいで、島の形も似ているにもかかわらず島民はわずか100数十名程度と少ないことから、スコットランドのマンハッタンとジョークを交えて呼ばれているそうです。現在はですね、R&B ディスティラーズ社になります。R&B とはですね、ラッセー&ボーダーズのことで、2014年にビル・ドビー氏とアラスダー・デイ氏によって創業された大手に属さない、独立蒸留所になります。モットーは品質至上主義で、その独特な味わいを決定づける大きな特徴の一つが仕込み水です。弾丸山に降った雨は火山岩を通りジェラ紀の砂岩によってろ過されます。そのため敷地内で汲み上げられた仕込み水はミネラル分を豊富に含んでおり、それを発酵に使用することで非常にフルーティーなスピリッツが生まれるそうです。現在はラッセー島でベア種の大麦栽培にも取り組んでおり、今後は全ての工程をラッセー島で行う構想もあるそうです。このヘブリディアンシングルモルト R01 はコアレンジシリーズの第1弾になります。アイロブラッセーのスタイルをよく表現したスモールバッチのシングルモルトです。R01 とはリリース01の略であり、コアレンジとしては初めてのリリースとなります。ノンピーテッドとピーテッドの原酒をそれぞれライウイスキーダル、ボルドー赤ワインダル、そしてチンカピンオークダルの3種で熟成することにより計6種の原酒を組み合わせています。すべてのスピリッツは島内にあるウェアハウスで熟成し瓶詰めまでを行うため、ヘブリディーズの気候の影響を最大限に受けているそうです。前回
同蒸留所の初リリースであるアイロブラッセイイノーギュラルリリース2020はアルコール度数52度で全世界7500本、国内入荷数150本、希望小売価格1万5000円でしたが、高い注目を浴びネットでは7万円前後で取引されているため、購入が叶わなかった方も多いんじゃないでしょうか。今回はですね、アルコール 46.4 度で、瓶詰めされまして、全世界2万9000本、国内入荷数900本、希望小売価格6000円プラス税となっており、お求めしやすい内容かなと思います。アイロブラッセのボトルの一番の特徴は、ジュラ紀をイメージしたアンモナイトの意匠がデコボコとしたボトルの表面にかたどられていて、芸術性の高いデザインになっています。ではストレートでいただいてみたいと思います。はい、注ぎ終わりました。香りはアルコール刺激感はありません。代わりにピートのアロマが力強く感じられます。その後にですね、チェリーやアプリコットのようなフルーティーな印象も感じます。早速飲んでみたいと思います。ボディは厚くしっかりとした味わいを感じます。ピートの煙、そしてアプリコットやカシスのフルーツ味、それからバニラやバタースコッチ感が口全体に広がります。フィニッシュは砂糖漬けのジンジャーやほのかに塩のニュアンスも感じられ、ピートの香りが余韻に長く続きます。味わいのストーリー展開がはっきりしていて、ピートが途中で落ち着いてくるので飲み疲れしにくい仕上がりかと思います。できたばかりの蒸留所でノンエイジではありますが、アルコール刺激感はなく若さを感じない落ち着いた印象です。もし召し上がる際にはストレートをおすすめしたい一杯かと思います。ピートやバター感がお好きな方は召し上がってみてはいかがでしょうか。そろそろお時間となりました。次回のゲストはローランドを代表するクラシックモルトの限定ボトルをご紹介したいと思います。このラジオが気に入っていただけましたら、グッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。それでは良い週末を。お相手はシーカーでした。